雨量はその後も増える見込みです。明日からは太平洋側で東寄りの風が非常に強くなり、最大風速は海上で25メートル、陸上で18メートル、波はうねりを伴って7メートルの大しけとなる見込みです。気象台は大雨による土砂災害や河川の氾濫、台風による暴風や高波、それに高潮などに警戒するよう呼びかけています。続いて震災関連のニュースです。仙台市は沿岸部の住民に集団移転を促すことなどを盛り込んだ東日本大震災からの復興計画